株式投資における配当の権利落ち日とは、企業が株主に配当金を支払う際に、その権利を有するための期限となる日のことです。つまり、権利落ち日を過ぎた後に株を取得した投資家は、当該配当を受け取る権利を失ってしまいます。したがって、投資家が配当を受け取るためには、権利落ち日までに株式を保有している必要があります。この権利落ち日は、株式取引において重要な要素となり、投資家が株式の売買タイミングを考慮する際に重要なポイントとなります。